それがすごいねバグってて面白いんだよね。特茶は絶対にジャスミンティーです。特茶のジャスミンティー。今日ねちゃんみおが、そうちゃんみおがね、セブンイレブンのクッキーをくれました。昨日はリラちゃんのママがクッキーをくれました。あ、そう、予測変換、予測変換が本当に謎なの。ちゃんみおがね、このねクッキーはね、昨日リラさんがいっぱいもらってたので、なんかニャンさんっぽいクッキーもニャンさん好きそうかなと思って買いましたって言ってくれて買ってくれたの。もうさ優しいよね本当に。ちゃんみおありがとう。ニャンニャンはこの間コストコに行ってきて、メンバーにコストコでクッキーを、あ、普通にクッキーを買ったんだけど、そのコストコのクッキーがなんかしっとり系だと思ったら結構サクサクしてたので、今日大量にメンバーに配りました。たまにコストコ行くと大量買いして、ね、たまにねなんかパンとか配ったことありますメンバーに。そのため羨ましいでしょう。クッキーをいっぱいもらっちゃったんだよ。でもなんか恩返し したいな。サンミオありがとう。もう最近さファンの皆さんもさニャンが大好きなクッキーを買ってる。でもニャンが行く場所行く場所でクッキーが1個しかなかったり2個しかなかったりするから、きっとファンの皆さんニャンの家の近くに住んでるんだなって思いながら、びっくりした。思いながら生きている。普通にカロリー消費されてるんやな。そうそうね、なんか前さ私カロリーってさ何がどれぐらいのカロリーが高いのかあんまりよく分かってなくてさ、280って高いのかな、そう分かんないんだよね。カロリー表示されててもあんまり分かんない。でもこのカロリーは特茶でかき消す。またクッキー配信みたいになっちゃう。クッキーと顔の大きさはね、いやクッキーの方が全然ちっちゃいからやめて。ねえ、もうみおちゃんは本当に天使。みおちゃんありがとう。北海道からじゃないね。多分ね。さすがに、りらちゃんのママはどうだろう、北海道から持ってきてくれたのかな。嬉しい、でも本当に。そう、特茶にかき消すから実質ゼロキロカロリー。でもね、マジで特茶痩せるよ。本当に、超痩せる。一時期特茶ずっと飲んでて、あんまりなんか意味ないんだろうなって思いながら飲んでたから。なんか途中で水、なんか一時期水を飲むことにハマって水に切り替えたの。そしたら、なんか水飲むともちろんいいんだけど、でもなんか特茶の方が体重が痩せてることに気づいて。なんかむくみとかも特茶の方が、なくなってることに気づいて、そう、それに気づいたからまた特茶飲むようになったら、また通常にもその時期に戻ったから、多分特茶いいんだよね。コストコはねハイローラーだよ絶対。コストコ行く皆さん絶対買ってほしいものはハイローラーです。もうこれもヒルナンデスの知識なんだけど、そのハイローラーを焼くの、焼くかチーズ上にまぶしてレンジでチンしたらめっちゃ美味しいから、ハイローラーっていうのを絶対買ってください。コストコに行った場合絶対ハイローラーです。わかりましたか。ハイさんのこと特茶マジで痩せ、え、痩せるよ痩せる痩せる、多分痩せてるんだよ。で多分やめたら痩せるこてることに気づくから、特茶でかいの買ってます。さすがです。マヨ先生、ハイローラーっていうのは中になんかカリカリしたハムだったりキャベツだったりなんかいろいろトマトだったり入ってるトルティーヤみたいなやつのなんかアメリカバージョンみたいな。めっちゃ美味しいのでハイローラー食べてください。ハイローラー美味しいよね。あとね、私コストコ行ったら絶対買うのが あのサーモンアスポキ、あれも美味しい。てかハワイ好きかもしれん。行ったことないけど。フランスも、サーモンアヒポキじゃないね。サーモンポキだね。アヒはマグロだもんね。コストコ、あ、そうね。コストコの帰りに買うホットドッグは最高だ。私もあれは毎回買う。あれの、何が美味しいかって、オニオン。くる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 って回してね、なんか出てくるね。なんか食べ放題じゃないんだけど、オニオンがめっちゃ美味しいの。
でも最近コストコいろいろ出てるんだよ。なんかね、結構さ、なんかインスタとかでもさ、私結構コストコの特売情報じゃないんだけど、そういうの調べたりもするの。あ、こんな新しい商品出たんだと思って。うちの近所のハワイはハワイアンズじゃん。それは絶対ハワイアンズじゃん。いいな、行ってみたい。ハワイアンズ行ったことないと思う、多分。ハワイアンズも行ってみたいんだよね。あったかそう。一年中ハワイ。なんか昔ハワイアンズ行こうかなってね、なんか前ね、メンバーと話してたことがあって。すっごい昔に。そしたら、なんか東京駅からバスが出てるみたいな。で、よし行こうって思ったすぐぐらいに仕事が入って行けなかったっていう。コストコ行きな。コストコは行った方がいいよ。幕張のね、コストコはめっちゃ大きいからね。2階建てなんだよ。あそこ多分日本で一番大きいんじゃないかな。わからんけど。ぜひ行ってみてください。はい、ということで、そろそろね、オンラインチキ会の方に行ってみたいと思います。今回も頼んでくれた皆さん、本当にありがとうございました。今回はですね、サンリオのキャラクター、マイメロちゃん、シナモンちゃん、クロミちゃん、そしてこの間ハロウィンの時にあったセーラーマーズ、そして5枚以上買ってくれた方にはね、カシミに借りたカンロジミツリちゃん、鬼滅の刃のカンロジミツリちゃんのコスプレをしたチキをお届けするという感じだったんですけれども、結構ね、頼んでくれた方が多くてね、にゃんはとっても嬉しかったです。あと初めて頼んでくれた方とかもね、いてありがとうございます。そう、なんかね、どんな感じかって言うとね、デコチキのやつになっちゃうんだけど、まだデコチキをね、制作中なんだけどね、こういう感じでちょっと、かわいいマイメロちゃんのシールをやったりだったり、ちょっとキラキラセーラームーンだったりとか、あとカンロジミツリちゃんは結構、なんか、頑張った。頑張って、あれもう、普通に変態の衣装だよね。びっくりしちゃった。あら、こんなに胸開いてたんだと思って。かすみ、去年かなの鬼滅の時に、これでライブしてたけど、いやー、すごい。これ私はできないな。もしこれでみんなの前でね、立ってってなったらね、できないと思う。でも、頑張った。頑張ったよ。もうね、でもこの お胸の感じはご愛嬌にしてください。私はお胸は自信はないから、胸はご愛嬌でお願いします。あ、にゃんちゃん頑張ったねみたいな。頑張ったねって思ってください。そこは笑って、笑っていいから、もう笑って。笑ってください。いや、ちゃんとメッセージとかでは隠さないようにしたから、もういいの、にゃんはいいんだよ。みんなにゃんにそこ求めてないでしょ。もういいんだよ、にゃんは。大好きについては出しません。もうね、ごめんねって感じ。こればっかりは本当にちょっと来世に期待だね。でもさ、コトリンとかさ、もう見てて本当に羨ましいなー、自分にはないから羨ましいなーって思ってる。ひつじちゃんの衣装とかけてブルーインパルスときます。その心は、なんだろう、どちらも、待って、難しいな。ブルーインパルスと解きます。その心は、どちらも大きくなっていくでしょ。わかんないよ、やめよ、こういうの苦手だから、やめよ。
変態待ってもう変態変態小鳥ちゃんは毎日触らせてくれるから本当にありがたいよ。小鳥のおっぱいはもう私がいっぱい触らせてもらってたね。プリルルル剣がないあれ、では始めていきたいと思います。皆さん、ここからはみんなの名前を呼んでいくので、呼ばれた方は大きな声ではーいと言ってくださいね。わかりましたか？はーい。それでは名前を呼んでいきますので、ぜひぜひ大きな声ではいと言ってくださいね。はい、では皆さん、改めて今回はオンライン地域会頼んでくださって本当にありがとうございました。それではここからオンライン地域会スタートスタートです。喉が痛いですやばい、喉痛いまずはレイジー、レイジーありがとう。レイジー頼んでくれてありがとうございます。レイジーは今回は4枚頼んとエコテキを頼んでくれました。ありがとうございます。こういう時だけと思い、だけと思い切り笑ってやってください。レイジーでもお誕生日だったからさ、お誕生日の敵も入っているし、お誕生日のデコ敵もあるので、楽しみにしててください。そんなレイジーにお誕生日の歌を送りたいと思います。ハッピーバースデーレイジー、ハッピーバースデーレイジー、ハッピーバースデーディアレイジーハッピーバースデーレイジー、ごめんね、もうちょっと今日さ、喉痛いんだよねレイジーお誕生日おめでとう。レイジーはずっとレイニャーのレイニャー推しでいてください。おめでとう。でも当日ね、もう祝えてとっても嬉しかったです。レイジーのラインナップこんな感じです。お誕生日的楽しみにしててね。嬉しかったよ。ほんとこっち、もうね、私もね、レイジーがこうね、レイジーがニャオシになってくれて、こう初めて一緒に過ごせて、とっても嬉しかったです。あ、みんなおめでとうございますって言ってる。レイジー、でもレイジーは毎日レイニャンのね、写真を載せてくれて、フォロワー、5000人目指して頑張ってっていつもツイートしてくれててすごく嬉しいです。おめでとう。そしてありがとう。11月8日過去に戻って今日は11月8日ですすごい、みんなにお祝いしてもらってる。嬉しい嬉しい。にゃんもとっても嬉しいです。レイジーがこれからも楽しく素敵に毎日ラーメンを食べて過ごせますようにクルマヤラーメンは世界で一番美味しいよ。そんでね、次のさ、あのレップの時のさ、ライブがさ、結構ね、たっぷりあるので、今日レッスンでレップに向けて初見さん、はじめまして。三重のけんけんさん、三重ですね。三重ということはあれですね、伊勢神宮ですね。でも伊勢神宮大好きです大好きですというか、伊勢神宮でね、たくさん毎年ね、踊りをたくさん見れてね、あ、たくさん踊ってくれてると思って嬉しかったです。あ、ケンティだー、ありがとう。敵見てくれて、ケンティの今日今回もこうして音敵届けることができてとっても嬉しいです。届くのも楽しみにしてててください。この間ね、そう、台湾ライブではね、久しぶりかな、来てくれててさ、そう、すごいありがとうございます。こちらこそありがとうございます。待っててね、ケンティありがとう、村にありがとう。すごい、みんなさ、ネイズマーレちゃんのさ、アイコンでいてくれてるからさ、なんかすごい嬉しいね。ネイズマーレちゃん、ネイズマーレちゃんでいてくれて、ムラニャン、いつもありがとう。ムラニャンがレイニャンがおすすめしてるクッキータイムに行ってきてます。マーズちゃんの席はいっぱい月に変わってお正気よ。でも月に変わってお正気よじゃないんだよね、あの火星に変わって切杯よ。
みたいなやつあるんだよね。京都っていいよね。京都って本当にいいよね。やは京都が大好きだよ。なんか京都のさ、なんかいろんなとここう移動するのも楽しい。京都の話で今回もたくさん頼んでくれてありがとうね。あ、ピューロランド行ったことある？唐突すぎる。ピューロランド行ったことある？そう、ディズニー行ったことあるよっていう話をこの間さ聞いたからさ、それお誕生日の日にディズニーのうん聞いてたからさ、ピューロランドどうなんだろうと思って、そう、ムラニャーのなんかピューロランドってでもさあんまり行く機会ないよね。いやもうあんまりさあの、でも昔ねピューロランドでライブしたことがあってね、ライブで行こうねライブで行こうね、みんな絶対に。ピューロランドは絶対ライブで行こうね。なんかさ、ピューロランドはその私もライブで行って、その時になんかピューロランドの方が優しいからチケットをいただいて、それでメンバーと行った思いがあります。あと京都と行ったら生八橋がおすすめです。八つ橋食べたい。八つ橋美味しいよね。でも八つ橋好きだよ。八つ橋チョコが好き。八つ橋チョコかーいっていうね。うん、今度またはい楽しみにしてるよーって言ってくれてる。よし、絶対こうね。なんかね、昔ね、ライブで行ったことがあってね、シナモンと一緒に2回戻ってね、超絶ハッピージェネレーションのシナモンが本当に可愛くてね、ほらほら、超ハッピー。私、200履いてる。あ、ね、なんかそれも、ずったー、タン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 のとかあるじゃん。そこの時に、シナモンがブーンって回るから、なんかギャン、もう隣で踊ってて、その耳がボーンって当たって、それも可愛いから許すのぐらい超可愛かったシナモン。耳がボーンって飛んできて、すごい。耳めっちゃこうやって回るとヘリコプターみたいになって可愛かったな、シナモン。シナモンほんと可愛かった。またライブできるように頑張ります。そしたらサンリオキャラクターと一緒にコラボできるように頑張ります。村にありがとう。たくさん頼んでくれて、デコチキも楽しみにしててください。いつも本当にありがとう。村にゃん村にゃん村にゃんありがとうね。はい、では次に行きたいと思います。次はジカジャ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 クッククックいるありがとう、楽しみにしてて。クックいたよね。でもクック、あのブルーインパルスよ、変態をやってくれたアニメあったのでマージデコでねとかね、頼んでくれてね、カンロジちゃんのデコとかも頼んでくれてね、マージとカンロジちゃんでまとめてくれましたね。ね、クックってさ、でもなんかね、クックのね、あのアニメのさこと結構詳しいじゃん。そうだからさ、なんだっけ、アイドルメールで、鬼滅の話を聞いたとき、私もその時も鬼滅読んでたから、そう、悲しいよな。なんか、これは、なんか、悲しいよ。今、ネタバレさ、知らない人もいるかもしれないから、あんまり言わないかけどさ。ほとんど知ってんのかな？でも一応言わないけどさ、悲しいよなって、私思いながら見てた。あとちなみに、私も、この間アイドルメールで書かなかったけど、日本沈没見てて、日本沈没見てるよ。小栗旬さんと、アンさんと、ね、あそこまで見た。この間、なんか、わーってなっちゃって、元、奥さんと娘さんが、なんかバスに乗ってたみたいな感じで、大丈夫かって探しに行って、会えてで、そこの避難所が大変でみたいな、でなんか総理大臣が来てくれて、なんか中村徹さんが来てくれて、で松山ケンイチさんとかも来てくれて仲直りみたいなめっちゃ見てる書くの忘れてた。でもね、話難しくて、なんか最初の方マジで難しすぎて分からなかったの。全然沈没する前というか、そう、難しくて、なぜ小栗旬さんこんな怒られてんかいみたいな感じで、なんか難しい話だなと思って、もうちょっと理解深めようって思ってて、だから結構流し見で見てたんだけど、でも、なんか最近はすごい分かりやすいというか、多分、なんか出来事がバーンってできたからだと思うんだけど、
そう、私はね、なんか結構なんか頭がすっからかんタイプだから、半沢直樹とか難しいよ。そう、半沢直樹は難しい。なんかそれに近しい感じがする。でも見てるよ、でも見てるよちゃんと。政府が資源を掘り出しすぎて関東が沈没するのね。そこは分かった。なんかなんかあれを建てたことがすごいいけなかったんだなって思った。なんかでもなんかいずれかなんかそういうことはならないでほしいけどね。大丈夫、今の日本は大丈夫だと信じてるよ。わかんないけどね。カスタマイバイバイタ、あ、そうなんだ。じゃあ再放送みたいな感じなのかな、あれはね。か、ちょっとそれをリメイクしてるのかね。なるほどね。え、あ、そうなんだ、小説もあるんだ。え、知らなかった。ちょっと読んでみよう。でもちょっと難しいな、難しいな。だって私あれでも難しいもん、今のドラマなんだっけ、最愛、最愛でも難しい。でもね、分かる、リアリティでもね、結構ね、なんかさ、確かにさ、なんかバーって沈んじゃったりとかしてさ、あ、非現実的だなとは思うけどさ、あ、でもなんか、あ、でも実際起こりうるかもしれないと。でもなんか実際起こりうるかもと思うよ、分かんないけど。なんかさ、沈没じゃなくてもさ、地震とかもさ、今後さ出てくるかもしれないじゃん。もう本当に皆さん気をつけてくださいね。自分の身は自分で守るがあれですけれども、本当にいつね、どうなるかわからないので、私もなんかちゃんとね、そういうことがあることを一応予知しながらも、一応準備はねしとこうかなって、お水を持っていくとかね、そういうこと思ってるので、皆さんも本当にいつ何が起こるかわからないので。ルーレットは日本海空という崖っぷちにね。なるほどね、今も、あ、なうか。でも地震来ちゃったら怖いよね、本当に。みんなも気をつけてね、本当にみんなも気をつけてね。もう本当に本当に気をつけてください。はい、なんかめちゃめちゃドラマの話してしまってごめんなさい、クック。ありがとうございます。アニメの話からドラマに行きました、ごめんなさい。ありがとうね、いつも本当にメールもすごく楽しいし、なんかもうクックは本当に、ほう、なるほどなって思うこといっぱいあります。クックのメールを読んでいつもありがとうございます。すごいためになっております。ありがとうございます。ありがとうございました。はいはい、話難しくて途中で見るの諦めた。最後までよね。でも今ようやく理解してきて、私はようやくね。では次行きたいと思います。次はじゃあアキのターンだぜ。アキありがとう、頼んでくれて。アキも電子類頼んでくれてありがとう。アキもさ、今回さのハロウィンもね、でもなんかハロウィン来れないだろうなって思ってた。もう分かってたよ。そう、アキのことを知ってるニャンは分かってたよ。なぜかというとね、あれだからね。そうだからね、それでもなんかこうやって頼んでくれて、今回頼んでくれたのすごく嬉しかったし、ね、セーラーマーズもいつかまた秋の前でやりたいなって思ったし、そう、またね、次のハロウィンは楽しみにしてようね。あ、初見さん、ユッピー、青にゃんかわいい。初見でくさなんで初見。わらわら、ありがとうございます。マーキーありがとう、本当に今回もたくさん頼んでくれて、いっぱい書いたよ。ハワイアンズに行きたいな、にゃんも。すごいハワイアンズ行きたいんだよね。でもさ、ハワイアンズのさ、そうだから、東京駅からさバスが出てるって前昔書いてあったからさ、あ、バスでできる、行けるんだと思ったら、結構なんかサクって行ける気がしてる。ハワイアンズに、でもハワイアンズでライブしたい。なんか昔さ、サマーランドでライブすることあったのよ。そう、でもちょっと遠いよね。でもサマーランドじゃない、ハワイアンズでなんかいつかライブしたいなって思ってるから、その時は来てね。秋の近くかな、秋はサマー、ハワイアンズは近いのかな。虹間さんが撮影で来てた。そうなの、いや、虹間さん大好きなんだよね。そうなの、新入さん。あれかな、 MV 撮影とかかな。すごーい。
え、ハワイアンズでライブしたいレンニャン。ハワイアンズでもライブとかもできるよね絶対ね。なんかプール行きたいな。全然私もプール全然行ってないや。プールってなんで行ってないんだろうっていうぐらいプール行ってない。プールじゃないけど、あそこのさ、大島なんちゃら海岸でライブしたのしかないかも。写真集らしい。え、最近最近え、行きたい。ヨーロポートで、横浜で、ラブドルリビューで生で料理見てきた。おー、いいね。ラブドルさん。ハワイアンズだったらマルだよ。確かにね。来年の夏かな。ハワイアンズにライブ来てほしい。え、行きたいよー。ライブで行きたいよ。昔は地球一の芸能人に来た。なんかさ、見たことあるんだよね。なんかハワイアンズでライブしてたとか、ハワイアンズでもさ、結構ヒルナンデスでもハワイアンズの特集やってたこともあったから、すごい。え、ハワイアンズは秋のとこから近いのかな。いいな、ハワイアンズ行きたいな私。すっごい、ハワイアンズ、ハワイアンズでライブしたいし、ハワイアンズのみんなと行きたい。普通にみんなと行きたいんだけど。行こうよ。行けるイベントないの。イベントしたいよ。行きますように。またね、福島の遠征も行けるように。なんかちょくちょくね、遠征も行けるようになってきてるとは思うので。ね、福島もね、元気にできるようにね、早く行きたいです。おー、近いな。めっちゃ近い。あれだね。車で20分、私は自転車で40分だと思ってるから、いや、歩いて60分だと思ってるから、それぐらいの距離かな。じゃあ、頑張ってできるように、遠征で福島行けるように頑張ります。ありがたいきー。来年のハロウィンは絶対一緒だぞ。ありがとう。ラブです、ラブです、頼んでくれてありがとう。では次に行きたいと思います。次はチャカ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 チャーン、ヨシト。ヨシトがクロミちゃんにしてくれてるっていうことは、今日のオンライン席のためにクロミちゃんになってくれてたのかな。ボルトちゃん見てくれてるかな。ありがとう、アキありがとうね。ヨシトね、はーい、ボルト、ヨシトね、クロミちゃん好きなの、嬉しい。クロミちゃん好きなの。いや、もうクロミちゃん好き。クロミちゃんが一番推しメン。クロミちゃん可愛いよね。進撃の巨人の話もしようよ。せっかくだから。進撃の巨人見てる人。でも進撃の巨人、私は最終話も見たよ。そう、もう進撃の巨人はもう本当に、なんかね、生きる教科書でした、私の。いつもクロミは好きが同じ。え、もうちょっとクロミちゃん好きなのはすごい嬉しい。え、もうね、なんかさ、クロミちゃんのさ、感じで、私、チェキ書いたもん。もう、ずっと一緒だよみたいな、なんかわかる。ね、なんかさ、好きなこと結構一緒じゃないよ、人。進撃の巨人、なんかさ、私昔ね、マーレになった時さ、マーレってマーレの戦士みたいだねって。あんまりね、なんかメンバーはね、進撃の巨人ね、多分今を見てるのがそこまでいなかったから、なんか、どんな話みたいな感じで言われて、マーレはマーレの戦士だよみたいな、もう勇敢なるマーレの戦士だよって言ってたんだけど、何の話みたいな言われて、なんか一人で、はい、みたいななってました。でも、マーレといえば、進撃の巨人ですよ。やっぱり。私は、ファルコね。ファルコガビガビ。ガビガビ。ガビだよ。ニャンは誰だろうな。ニャンは兄にしとこうかな。兄でも綺麗だよ。兄美しいよ。兄にしとこうかな。マーレの。マーレの方だったら。みんなこれ聞く人、わかんなかったわかんないよね。来年は、新田記念館に行きたいです。新田の記念館どこだろう。新田記念館どこだろう。確かに、目覚めた写真書から。そうね。いや、でもあれは、
なんか衝撃だった。なんかでもいつか冷めるかなって思ってたけど、ちゃんと冷めたのが衝撃。知らない人もいるかもしれないからな。知ってて知らない人もいるかもしれないからな。なんかね、でも嬉しかったよ。なんかさ、兄のお友達、兄のお友達の女の子、誰だっけ、名前出てこない。なんか一瞬だけ出てきた人。なんかその、憲兵の時に同じで、で、兄が、兄の水槽にいる時に面倒見てて、で、兄が目覚めた時にちょっと助けてくれた女の子。あの子好き。あの子好きだった。かっこよかった。でも兄の去り方ちょっと、もうちょっとなかったのと思った。なんか、置き手紙みたいな感じで、もうちょっとなかったのみたいな。っていうね。まあでもね、いろいろ心情があったんでしょう。まあ、流れ惜しいこともありますしね。自分は死ぬかもしれないですしね。そうですね。もう進撃の巨人は良かったよ。まあ最後はもうあれなりしか仕方なかったけれども。いや、最後はもうちょっと、あれだけど。あ、そう、ヒッチすごいね。ヒッチ、よかった。でもまああれさ、ああなることは本当仕方なかったけれども、私はあれで受け入れてた。なんか、ちゃんと。病んでたけど。マジで、その時期、その4ヶ月前ぐらいから、私はずーっと、レッスン行くたびに、進撃の巨人が辛いのって言ってたもん。エレの最後。もう辛かった。本当に辛かった。で、辛くて、もう辛いって終わったけれども、2日後ぐらいに立ち直ったよ。でもね、アニメも見ましょう。これから始まるみたいなので、皆さんも見ましょう。ヤスとも見ましょう。一緒に見ましょう。ボルトも見ましょう。ボルトー。でも、ヨスと初めて頼んでくれたから嬉しかったよ。ありがとうね。レイニャーの音的デビューだね。届くの楽しみにしてて。いつもありがとう。ボルトにもよろしくね。ボルトに向けても書いといたから、ボルトに見せてあげて。ありがとう、ヨスト。にゃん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 、ボルト。ありがとう。じゃあ、次行きたいと思います。久しぶり、元気だった。新規丸元気。ボルト寝てるよ。ボルト、お休み。伝えといて、お休みって。新規丸元気だった。新規丸に。新規丸さっき言ったよね。あー、元気にしてる。最近何してるの？早く乗れる誕生日ぐらいなかなれいにゃ。ありがとう。もうすぐだね。来月お祝いさせてね。新規丸にずっと会いたかったので、もう今日と今回頼んでくれてすごく嬉しかった。ありがとうね。もう本当に。新規丸にね、またね、いっぱい会えるのも楽しみにしてるし、こうしてね、今回頼んでくれてすごく嬉しかったし、見てくれるのもいつも嬉しいよ、新規丸。新規丸はずっと見てくれてるからな。もうずっと見てくれてるからな。忘れないでいてくれて、ずっと好きでいてくれて、本当にありがとう。セーラーマンにしときました。なので、届くの。楽しみにしててください。届いたら教えてね。届いたよって。元気でよかった。また早く会えますように。ダメだよ。新規までありがとう。届くの楽しみにしててね。では、次に行きたいと思います。次は、ひろくんもありがとう。てこてきはね、シナモンで。ピンはマーズちゃんで頼んでくれました。強そうで最高。強いかもしれない。大分の日田市の進撃の、あ、そうなんだ。なるほどね。知らなかったそれは。え、待って、私も行きたいそれ。大分、遠い。でも、行けるかもしれない。九州でしょ？遠征に行けたら行けるかもしれない。行きたい。行こうな、みんなで。ひろくん、ありがとう。頼んでくれて。セーラーマーズのレイニャンです。いつも本当にね、アーカイブとかでも見てくれててすごく嬉しい。もう本当デップのさ時もいつもいっぱい応援してくれて、ちゃんと見てくれてて、配信見てくれて、いつも一番最初にあの配信こうだったねって言って写真載せてくれて、熱いライブありがとうって書いてくれて、本当ありがとう。
ヒロくんがいつもね、遠くからでも見守ってくれてるのを知ってるから、頑張ります。次の27日も、配信からかな ?5 分5分から応援してね。この間もすごい嬉しかった、交代式。ちゃんとここで見つけたからね。ちょっとこっち側かな、ここら辺。楽しみ。また来月もしっかり見つけるので、クリスマスぐらいだね。一緒にヒロくんサンタに会えますように。ありがとう、頼んでくれて。また来月ね。会おうね、よろしくね。ありがとう。では、次に行きたいと思います。次は、ケンです。ケン、ありがとう、頼んでくれて。ケン、いつも本当頼んでくれてありがとう。それもね、ケンはいつもね、質問してくれて、とっても嬉しいよ、レイニャンは。楽しみしてるね。ヒロくん、楽しみにしててね。頼んでくれてありがとうございます。はい、ケン、いっぱい今回も頼んでくれてありがとうございました。はい、ではケンからのメッセージを読みたいと思います。レイナちゃん、こんばんは。こんばんは。交代式でネージュが新衣装で登場したけれども、2着選んでよかったら、もう1着はどんな衣装になってましたか？なるほど。そう、今回の衣装はあの学生さんが一応ねデザインしてくださったものが8着あって、でそこの中から自分がね、ちょっと着たい感じの衣装を選んで、そこの着たい衣装からさらにこうしてほしいっていう要望を伝えてって感じだったんですけれども、でも私は最初からなんかこの衣装いいなと思って、でみんななんかニャンさんっぽいって言ってくれてて、ね、なんか多分作ってくれた方も、あのデザインしてくれた方も8着作ってくれてたんですけど、多分それはなんかレイニャンさんのイメージで作ってくれてさってたらしくて、レイニャンさんって言っちゃったってそう、ニャンのイメージで作ってくださってたみたいで、そう、それをもうなんか汲み取ったかに私はこれって言って、みんなもこれ、レイニャン、ニャンはこれだねってなってでも次に可愛いというか、なんか着てみたいなと思ったのは、ゆずかな。ゆずの衣装。ゆずの衣装の、なんかすごいデザインが可愛いなーって思いました。あの、でもね、あれスタイル良くないとさ、着れないからさ、そう、スタイルね、大事。ゆずのスタイルがあれの衣装だからこそ際立って、素敵。もう、まあ、あれは可愛い。すごく。あとは、みやちゃんのも好きだな。というか、全員好きなんだけどね。全員好きなんだけど、そう。ま、リボン、ザ、リボン、ファーっていうのも可愛い。そう、プリキュアみたいなやつ。あれはすごい。そう、ゆずちゃんのはパンツ。でも、ユッキーのも、キャロット、キュロット、キャロットみたいな感じのパンツなの。そう。なんか、パンツのメンバーが、今回は、二人かな。そう、ユッキーも、でも、ゆずちゃんもさ、ユッキーもさ、前回のマーレの衣装もさ、パンツだったからさ、あの二人はほんとスタイルがいいし、足細いし、なんかめっちゃなんかスタイルが際立つんだろうなーって思った。ゆずの衣装着てくれたらデコ買いましたよ、ほんと。ゆずちゃんの衣装可愛いよね、でもね。うん、でもゆずの衣装は、着れるかな、着てみようかな。でもメンバー全員の衣装着てみたいな、にゃん。リラちゃんの衣装は寒そう。ミオちゃんのも寒そうだけど。リラちゃんの衣装とミオちゃんの衣装は寒そう。でも着てみたい。あとは、おもちゅとめいちゃんは珍しいなって思った、今回。でもあれも、なんかおもちゅとめいちゃんだからこそ似合うし、なんかすごい二人の体型形も、なんか、いいなって。なんかめいちゃんとかはさ、うさぎっぽいのがついてるし、あのワンピースの感じかわいいなって思うし、なんかおもちもなんかすごい今時の子って感じ。いや、貸してくれると思うよ。いや、もうメンバーみんなに着てほしいもん。メンバーみんなに貸したい。あーって。でもね、あれ本当にすっごい細部までこだわってて、なんかすごいね、もうキラキラとかがすごいいろんなところについてて、で私はね、すごい好きなのが後ろのリボンのね、デザインがめっちゃこうすごい美しくて可愛いんだけど、それをなんかターンとかした時や後ろ向いた時にぜひ見てほしいよ。本当に可愛いから。ハイソックスもいいよね。そうね、なんか2履いたのかな、あれもいいよね。すごい可愛い。みんな似合ってる。カスミンも可愛いし、みんな似合ってる。本当にとても可愛いそうなので、
これからも着れるのがすごい楽しみです。たくさん着て着きたいし、なんかさベレー帽のだからさ、ベレー帽ね、髪飾りベレー帽しかいただいてなくてねだからね、ベレー帽でいろいろアレンジしたいなと思ってラブドルさんのさ衣装とか見ながら研究してるんだけど、なんかベレー帽に三つ編みとかも可愛いし、なんかこういう系、こういう感じ、こういう感じの感じのやつもめっちゃ可愛いなって思っています。こういう系あれもすごいいいよね。新衣装の名称はなんだろう、なんだろう、新衣装の名称、今新衣装しか言ってないよね。明治新衣装変わらないか。なんだろう名称って、ジュエルネージュ、ジュエルネージュ、何がいいと思う。なんかみんなで卑弥呼様、何、卑弥呼様、卑弥呼様衣装、卑弥呼様衣装でいく何、卑弥呼様って何、あ、卑弥呼様、私か、私かとか言って、ちょっと待ってね、えいえい、そう、こういうね三つ編みとかの衣装にできればいいなとかも思っておりますね。はい、ということでね、次のね、ね、待って、速報出たね、週刊報告出た、で出たよね、出た、待って、なんかさ今さこっちのやつにさ上にねピコンって来てね、 AJ アワード週間ランキング11月23時点みたいなやつの通知が届いたの。ちょっと携帯いじっちゃダメですか携帯いじっていい、週間発表出たよね待って、これ見たくないんだけど、どうしよう、開くのやめようかな待って、今ねここまで行ったえ、見たくない、どうしよう、どうしよう、え、見たくない、はい、進めていきますね。ケン、ありがとう、頼んでくれてありがとうございました。何の名前にしよう、決める、クリスタル考える、新衣装の名前、ありがとう、こちらこそありがとう、なんかみんな見てくれてるんだね、どうしよう、待って、どうしよう、でも今見てなんか見てって来て見たよ、言わんとこうって来てるから、どうしよう、終わったら見ようかな一応、でも、あー気になるなんか悲しかったらやだな、こういうのって心痛いんだよね本当に泣きそうになってきちゃった、はあ、一気に怖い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 よ、怖いけど、同じ機会は笑顔で笑顔で最後まで、ちょっとまずは最後まで名前呼んでみんなとお話ししていきたいと思います。では次行きたいと思います。次はズッシー、ズッシーありがとう、火星に変わって石灰よこんばんは、ズッシーいっぱい最後まで見てくれててありがとうね、だんだん寒くなっているのに体調に気をつけて頑張ってくださいね、ありがとう、こないださ皇太子にサプライズで来てくれたのがすごく嬉しかったよ、ズッシーサプライズで来たよ、もうびっくりしたよにゃんはありがとう、ほんと来てくれて、ズッシーがさ来てくれるとさいつもねなんかすごいねこうやってなんか笑顔でこう待っててくれててね、それがすごい嬉しいです。またねズッシーにね会えるように、ズッシーのところにも行けるように頑張りたいし、またズッシーにも来てもらえるようにね、なんか頑張りたいなと思ってます。いつもほんと新衣装のさレイニャンのさ写真も書いてよ書いてよ、レイニャンのベレー帽のレイニャン、
いっぱい書いてよで前の時もすごい嬉しかったし、プーちゃんとの写真もすごく嬉しかったです。本当に誕生日の時にも書いてくれるのも毎年すごく嬉しくて、全部保存してるよ。ありがとうね、寿司。今回も頼んでくれてありがとうございました。孤独の楽しみにしててください。はい、では次行きたいと思います。次はひろきさん。ひろきさん、いや嬉しい、今回すごいさ質問してくれてる、珍しく見てくれてるのかな、見てる、ひろきさん見てくれてる、この間横浜来てくれててありがとう、承知です、待ってます。セーラーマーズ衣装の注目ポイントを教えてください。どちらも完成度かっこよくてすごく素敵です、ありがとう。新衣装とセーラーマーズの衣装ね。まず新衣装はさっきも話したすごい細部までこだわってて、後ろのそのリボンのところがめっちゃ可愛いので、なんか後ろをターンとか向いた時だったり、後ろ向いてる時にその衣装の後ろの形をちょっと見てみてください。すっごい可愛いです、本当に。でセーラーマーズは今回は前回の時よりも、前回のなんかすごい昔にやったセーラーマーズは結構ねちょっとチープだったの。でも今回はちょっとねなんかリボンとかもしっかりしてて、ちょっとしっかりした形で買って、すごいなんかね着心地も良かったです。すごく着心地はすごい良かったし、なんか結構ね今回の方がセーラーマーズの完成度は高いかなと思います。結構ファンの方にさ、セーラーマーズにするために髪の毛黒くしたのって言われたんだけどそうじゃないんだけど、でもなんかセーラーマーズのためにじゃないけど、そうなんかね今回の新衣装の撮影のタイミングとかもあって、ちょっと今回は暗い感じにしました。いつもね毎回ねアーシャとか撮るたびにちょっとその時の私そもどもで変えたりとかしてますって感じかなって感じかななので今回ねこの衣装着てる間はちょっと暗い感じの髪の毛で行きたいと思ってます。次のねマーレとかになったら、マーレの時は明るい感じに行ってたんですけど、いろいろその時期の自分にとって変えていきたいなと思っているので、髪型の変化もこれからも楽しみにしていてください。はい、では次行きます。次はさくちゃん。さくちゃんにゃんさ、10時からさチキチャ設定しちゃったんだけど、多分ちょっと遅れちゃう、ごめんなさいさくちゃんに、さくちゃんに、さくちゃん、目さくらがさ、あれ変わった、あれアイコン、アイコンがなんかクレヨンしんちゃんみたいになったクレヨンしんちゃんのさくら。おしゃれのモンチッチチキどこ、おしゃれのモンチッチってチキできるのかなでね、来月の時にね考えてるのがあって、なんか来月なんかちょっとやあれなんか大決算じゃないんだけど、チキ、好きなチキ、好きなやつをリクエストしてみてくださいみたいなやつやりたいなと思ってて、だからなんかそこでさ、ユキの私服着てほしいとかさ、さくら言ってたからさ、頼んでみてもいいよユキ頼んでみようかな。そう、あとね、そういえばさ、ツイッターに書いてたけどさあれちょっと語弊があるからね、高齢出産になっちゃうよっていうやつ、ちょっと語弊があるからね語弊があるから、びっくり、それ書いててめっちゃうわ書いてると思って面白かったです。でもね、早いですからね、いやストリート系見れる、見れるやつやん、うん、何のストリート系、それはストリートじゃないもんね、お嬢様系だけどね。ランミツさんトップ10独占、ランミツさんでトップ10独占どういうこと、ダメさん、やば、あれ友達怒っていいよって言われて、だからそういう意味のやつじゃないからね、本当にもうなんかすごいいろいろ語弊と思ったなんかなんだろう、私のお母さんが結構ね年がね上だったわけよ、そう年上でね、その話をしてた中だったからそう、でもそれがあったから私はすごい愛されて育ってるし、そう
っていう。断蜜さんじゃなかった、みつりさん。みつりさんと全部でみつりさんってこと。楽しく、まあ、楽しんでもらえてたんだったらよかったけどね。本当にね、見る人によってはね。あ、でもありがとう、月に変わって折半しといたから、届くの楽しみにしてて、おさ、くるみも楽しみにしてて、くる、サンリオあまり知らないかもしれないけれども、そうだよ、じゃあ仲良さか、あの時の会話めっちゃ楽しかったやん。楽しかったよ。でもありがとう、さくら、いつもありがとうね。これはクレヨンしんちゃんなのか。ありがとう。はい、次、20見てるかーい、20頼んでくれてありがとう。この間 ZIP で会えて嬉しかった、ニャンに投票してよって言ってくれてた、ニャンに投票してたよって言ってくれてさ、言えないよって言っててさ、言ってるさ、20がもうニャンニャン一筋の20になってると思って嬉しく思いました。ありがとう、本当に、いつもメンバーみんなともチェキ取ってくれててすごく嬉しい。でも最後はいつもレイ